任務開始。燃える村に急行せよ。ばあちゃん、白金一族を倒す作戦決まったのか。残念ながらまだだ。だが方針は固まっている。まず白金一族の年中集めを妨害すること。その一方で奴らより先に残り1個の年中を探し出すことだ。究極の空鬱を復活させないためですね。そうだ。そこで今回の任務だが、里の東にある如月の村で火事が発生した。同時に村の近辺から空鬱の目撃情報が入ってきた。状況から判断して白金一族が村に火を放って年中探しをしている可能性が高い。くそ、あいつら今度こそただじゃおかねえ。バカね、村の人たちを助ける方が先でしょ。さくらの言う通りだ。まずは人命を最優先に行動しろ。村人の避難完了後、白金一族を探し出し、これを叩け。了解しました。行くぞ、お前たち。おっしゃ、行ってまいります。師匠、随分派手にやってくれたもんだな。カカシ先生、私の方は全員避難させました。こっちも逃げ遅れなしだってばよ。よし、これで村人の避難は完了だ。あとは出てこい。今さら逃げようなんて思うなよ。いい心だ。二人とも、行くぞ。よく見ておくれ。Thank you.
く見ておくんだ。それを調べるのも任務の一つでね。ひょっとしたら白金一族と関係あったりして。なぜそれを。やっぱそうか。おとなしく白状しろ。待ち上がれ。往生際は悪いわよ、そこのくせに。まあ、簡単に白状するとは思わなかった。詰めたってばよ。もう逃げられ。あれ、あーが出やがったな。ちょっと立ち止まってる場合じゃ。何これ。きっと白金一族の傀儡だってばよ。気をつけろ、来るぞ。この村に源氏があると聞き、火を放ってまで探させたか。
どうやら無駄足だったようだ。消えた。ついでに盗賊の気配も消えたか。やられたな。くそ、覚えてやがれ。先生、ちょっと気になるんですが、白金一族って蜘蛛を使って攻めてきたんですよね。それなのに今回はなぜ盗賊団を使ったんでしょう。確かにな。一度里に戻って報告と分析をしよう。だがその前に村の消火作業を手伝うぞ。盗賊団か。確かに妙な話だね。これは私の推測なんですが、連中火の国にやってくる前に他国を次々と襲撃してます。そして木の葉を襲った際にもかなりの蜘蛛を失ったはず。俺がいっぱいぶっ壊したからな。ほら調子に乗らない。つまり奴らが盗賊団と組んだのは、蜘蛛を新たに作るまでの戦力不足を補うためというわけか。おそらく。ご苦労だった。今回の一件は貴重な情報になる。人間相手なら作戦の立てようもあるというものだ。追って招集をかける。それまで待機しているように。つまんねえってばよ。そんなのなんか文句があるのか。すみません師匠。ほらナルト行くわよ。